こんにちは。メンズファッションの専門家、スタイリストの大山俊です。今回の動画ではちょっと検証してみたいと思うんですね。僕がですね、普段からよくお伝えしているユニクロのですね、UT というものがあるんですが、 UT を使っておしゃれな着こなしが実現できるのかというテーマでちょっと今日はお届けしてみたいと思っています。僕はですね、今まで本ですとかブログですとか YouTube の中で UT というのは着こなすのが難しいので、なるべく避けた方がいいですよということをですね、何度もお伝えしてきてるかなと思います。なぜですね、 UT が難しいのかと言いますと、そもそもユニクロには得意分野とそうじゃない分野があると僕は考えているんですね。まあ、得意分野というのはベーシックで定番的なアイテム、こういったものはユニクロはすごく強みがあると思ってるんですね。例えばシンプルなジーンズですとか、無地の T シャツですとか、使い勝手のいい靴下ですとか下着類、こういったものはユニクロの得意分野だと思うんですね。まあ、シンプルですごく生活に馴染むものがユニクロの商品ってすごく強いかなと思ってるんですが、一方でユニクロの商品ってどれも気軽に着ればおしゃれになれるというわけではなくて、これを着ると失敗しがちだなというアイテムがあるんですね。それが柄物ですとか、あとは色が強いものとか、そういったものはですね、なかなかコーディネートが難しいんですね。そしてその最たるものがですね、まさに UT というものなんですね。まあ、UT というのはユニクロのですね、 T シャツのコレクションなんですが、様々なキャラクターとコラボレーションしたり、会社とコラボレーションしているような企画になるんですね。まあ、結構ですね、ユーモラスなものも多くて、 UT にはですね、一定のファンがいて結構楽しんでる方も多いんですが、これをですね、おしゃれに着こなそうというのはちょっと難しいんですね。個人の趣味趣向として楽しむというのは全然構わないと思うんですが、ファッションに落とし込むっていうのが毎回ですね、見るたびになかなか難しいなって感じるところなんですね。ですが UT って結構様々なバリエーションがあるんですね。まあ、これだけ種類があれば、その中でどれかはおしゃれなものがあるんじゃないかなっていう風に最近感じたんですね。まあ、その流れの中で先日僕はずっと UT の中で素敵なものはないかなって探していたんですが、これはひょっとしたらおしゃれに着こなせるんじゃないかというものをですね、2つ見つけましたので、オンラインで購入をして今日は実際に持ってきてみました。僕もですね、実際にまだ商品を見たばかりなので、まあ、どのように使いこなそうかなっていうのがちょっとイメージがふんわりとしてるんですが、早速ですね、買ったものをご紹介してみたいと思っています。まあ、先ほどもお伝えしたように UT には様々なシリーズがあるんですが、今回僕が注目したのは SF 映画とのコラボレーションの企画なんですね。まあ、有名な SF 映画の一コマをですね、プリントしてあるような T シャツになってるんですが、これがですね、どの映画のものも結構デザインがいいので、使い勝手がいいのかなというふうに感じています。その中から今回は僕は2枚を購入したんですが、まず1枚目から早速ご紹介したいと思いますね。こちらですね。はい、2001年宇宙の旅という映画があるんですね。そちらのワンシーンを切り取ったですね、プリント T シャツになっています。残念ながらですね、僕はこの映画をちょっと見たことがないので、どのような場面を切り取っているのかがちょっとわからないんですが、色はですね、シンプルな白になっていて、僕はやっぱり白 T シャツって大好きなんですね。まあ、夏らしくて清涼感があって爽やかな色なので、僕はですね、結構白ベースのプリント T シャツが大好きなんですね。この T シャツはまさにその条件にピタリと合っているので、もうパッと見た瞬間にですね、これは良さそうだなと感じました。プリントなんですが、そんなに大きくないですね。長方形のプリントが入っていまして、このシーンなんですが、何でしょうね、ちょっと夕暮れなのか朝焼けなのかわからないですが、ちょっと哀愁漂うようなプリントになっていますね。まあ、どういうシーンなのかわからないですが、全体のバランスとしては配色も含めてすごくバランスがいいような気がします。で、これはですね、表だけではなくてバックプリントもあるんですよ。はい、こんな感じですね。これまたすごく素敵ですよね。先ほどと同じ面積の長方形で、宇宙空間にですね、宇宙船なのか人工衛星なのかちょっとわからないですが、そういったものが浮かんでいて、左側にはですね、青い地球が映ってるんですね。まあ、このコントラストがすごく綺麗ですね。このバックプリントも含めてすごくバランスのいいデザインになってるかなと思います。これはですね、後ほど実際に着てみたいと思うんですが、多分外さない自信があります。なかなかですね、プリント T シャツで大人っぽいものって見つけるのは難しいんですよ。これはユニクロに限らず、セレクトショップであっても、様々なブランドであっても、これだっていうプリント T シャツってなかなか見当たらないんですね。その中でもですね、かなり優秀なプリントだと思うので、この後実際に着て見ていただくのがすごく楽しみな1枚かなと思っています。はい、続いて2枚目購入した T シャツをご紹介したいと思います。はい、こちらになります。どうでしょうか。
はい、こんな感じですね。まあ後ほど実際に着てみますので全体像はそちらで確認いただきたいなと思うんですが、ブレードランナーというですね映画のプリント T シャツになります。こちらはですね先ほどと全然雰囲気が変わってきますね。まず色味なんですが、一応表記はグレーとなってるんですけども、なんかですね色の雰囲気はすごく良くてですね、グレーとネイビーを混ぜたようなすごく品のある色合いになっています。僕はまずこのベースの色がすごくいいなと思ったので今回購入を決めました。そしてプリントに関しても結構大ぶりですね。こちらはベースとなるネイビーグレーのような色とコントラストの高いですねちょっとホワイト系のプリントになっていまして、まあ、その中にですねこれ車なのかな、ちょっとこれも映画見てないので分かんないですが、車のですねちょっとこうライト部分がオレンジになっていて、そこのアクセントも効いていて、なかなかプリントも素敵かなと思っています。色味の感じとかが着てみてどういう風にハマるのかちょっとこの後楽しみなんですが、ここがねどう映るのかなっていうところなんですが、こちらはですねプリントの下にですねここですね文字が入ってるんですね。ブレードランナーという形で文字が入ってるんですが、僕はねこの文字がね正直あんまり好きじゃないですね。これなくてもよかったかなと思います。結構プリントが大きいのでこれだけで十分なインパクトがあるので、この文字が入ることでちょっとですね子供っぽくなっちゃうかなというところが懸念点ではあるんですが、後で実際に着ながらですねこの点は検証をしてみたいと思います。ということで今回は僕は UT の数ある T シャツの中からこちらの2枚を購入しました。この後ですね実際に着用しながら僕たち30代40代の大人の男性でも似合うかどうかというところを検証したいと思いますので、ぜひ最後までお楽しみいただければなと思っています。はい、ということで実際に着てみました。どうでしょうか。まず最初ですね2001年宇宙の旅の方を着てみたんですが、これはイメージ通りすごくいい雰囲気かなと思っています。まあ、白ベースの T シャツに対して割とコンパクトなプリントが入ってるんですが、色のバランスもすごくいいかなと思います。決して安っぽく見えないので、これが UT だとはですね絶対に気づかれないと思いますね。個人的にはですねめちゃくちゃ満足していますね。今期もですねいろんなブランドで T シャツを見てきましたが、その中でもですねかなり完成度が高いのかなと思っています。こちらのシリーズの T シャツなんですが、ビッグシルエットにはなっていなくてですね一番オーソドックスなサイズ感になっているんですね。ですので僕はあえてですねワンサイズ上げました。いつもでしたら僕は S サイズを選ぶことが多いんですが、こちらは M サイズを選ぶことで少しゆとりを出しています。ちょっと見てみるとですねこういった身幅にもゆとりがあると思いますし、袖幅もですね少しゆったりとしているのがわかるかなと思います。このような T シャツをですね1枚で着るときにはややサイズ感を上げた方がですね今っぽい雰囲気が出やすいのかなと思います。もうちょっと大胆に L サイズを選んでもですね結構バランスがいいかなと思っていますが、まずはワンサイズ上からトライをしてみると良いかなと思います。あとですね背中の方もぜひ見ていただきたいんですね。はい、こんな感じです。見えますでしょうか。後ろから見た時にもうプリントが入ってるのもすごくいいですね。僕はどちらかというとこちらのバックプリントの方が好きですね。ブラックの宇宙の中にですね、まあ、鮮やかなブルーの地球が浮かび上がっているっていうのがですねすごく雰囲気がいいので、前から見ても後ろから見てもよしというところですごくこちらはバランスがいいのかなと思っています。僕の今回のコーディネートなんですが、 T シャツは少しサイズ感をゆったりめにしまして、ボトムスはブラックジーンズで細身のものを合わせています。上がゆったりで下が細いという Y シルエットを作ることでバランスのいい着こなしが実現できるかなと思います。靴はですね今回は白レザースニーカーを合わせていますが、まあ、最近おすすめしているようなテバのサンダルなんかを合わせて軽快な雰囲気にしても良いかなと思っています。まあ、結構簡単なコーディネートなので皆さんもぜひお試しいただきたいなと思っています。はい、続いてブレードランナーの方に着替えてみました。どうでしょうか。パッと見の感じは結構雰囲気いいかなと思っています。色の感じもいいですし、プリントもですね割とこうハマりがいいのかなというふうに思っています。ただですねさっきの2001年宇宙の旅の方がめちゃくちゃ良かったので、その感動はなかなか越せないかなと思うんですが、まあこれで1000円前後だったら全然僕は OK かなと思っています。で問題は先ほど懸念点として挙げていたこちらの文字の部分ですね。どうでしょうか。皆さん見ていただいて、これはですね主観と客観でちょっと食い違うところがあるかなと思うんですが、僕はですよやっぱりない方が良かったなと思います。なかったら結構感動するレベルだったかなと思うんですが、こういった文字のプリントっていうのはあるかないかで全然印象が変わりますね。その点だけがちょっと惜しかったなと思うんですが、色の雰囲気ですとか全体のバランスはすごくいいのかなと思っています。で先ほどは感じなかったんですが、こちらは M サイズを購入したんですが、
白の方が膨張色で少し大きく見えるんですね。一方でこちらのネイビーグレーのような色というのは結構引き締まって見えるので、あえてもうワンサイズ上を選んだ方がバランスが良かったかなと思います。通常は僕は S サイズを選びますが、思い切って L サイズぐらいに振ってしまってもですね、バランスが良かったかなというふうに思っています。今回のコーディネートは T シャツに対して下はですねスラックスを合わせています。まあ、ネイビー系のスラックスなんですが、同じような色合いでグラデーションを作りながらストライプで少しアクセントを足すように意識をしています。 T シャツというアイテムは結構カジュアルなので、それに対してブルージーンズとか合わせるとなかなかですね全身がカジュアルになりすぎてしまうので、スラックスというアイテムを合わせるというのも結構ですね有効なので、皆さんにもトライをしていただきたいなと思っています。まあ、この T シャツですね、1枚で着るよりはですね、僕はですねこの上にカーディガンなんかを取り入れるといいかなというふうに思っていますので、ちょっと上に羽織ってみたいと思います。はい、どうでしょうか。1枚ですね上にブラックに近いような濃いネイビーのですねカーディガンを羽織ってみました。まあ、このようにですね上に1枚羽織ることで柄の見える範囲もですね結構狭くなりますので、ちょっと大人っぽい雰囲気が漂うかなと思っています。僕はですねこのようにプリント T シャツの上にネイビーのジャケットを羽織ったり、今回のようなカーディガンを羽織るようなスタイルが結構好きなんですね。まあ、1枚羽織ることで大人っぽさも出せるので、このような着こなしはですね皆さんにもぜひ取り入れていただきたいなと思っています。まあ、こうやって1枚上に着るとですねブレードランナーの文字もですねだいぶ隠れるので、まあよりバランスがいいのかなというふうに思っています。はい、ということで今回は数ある UT の中から2枚の優れたデザインのものを選んで実際にですね着こなしをご紹介してみました。いかがでしたでしょうか。僕はですね正直こちらのですね2001年宇宙の旅のものがめちゃくちゃ気に入りましたね。今年の夏はですねガンガン着倒したいなと思っています。もう1枚のブレードランナーの方もですね重ね着をしながら活用したいなと思うんですが、まあ、T シャツの選び方ですとか合わせ方をしっかりと意識すれば UT の中でもですねおしゃれをすることができるなというのを改めて実感をしました。まあ、とは言ってもですねあのたくさんの量の中から使い勝手のいい柄を選ぶのは結構難しいかなと思いますので、これからもですねこの動画の中で優れたデザインのものはご紹介したいなと思いますので、そちらを参考にしながら日々のファッションをお楽しみいただければなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。